無限に広がる大宇宙、銀河の片隅にある、一つの惑星に、再び危機が、訪れようとしていることを、誰も知らない。大帝、ダイガミラス帝国が、デコボン攻略に失敗したようです。ガミラスの青二歳が、無様よのう。大帝、ガミラスなど所詮、成り上がりの蛮族どもです。我らの科学力は、銀河最強と言われるケロン軍を、凌駕し、我らこそ銀河最強と言えるでしょう。銀河最強か、ならば、ケロン星との決着をつけねばなるまい。以前、ケロン軍と全面衝突して、我がガトランティスが絶滅寸前まで行った、ケロモンの悪夢。ガトランティスよ、私は帰ってきた。と、同じことにはなるまいな。大抵、確かにあの時は、我々はケロン軍の強さを甘く見ていました。けれど今は違います。我らこそ銀河最強の存在と言えるでしょう。ならばそれを証明せねば、なるまい、ケロン星に向けて進路変更、ワープせよ。とうとう、ペコポンより通信です。デスラー相当はいるでありますか。ではこれは、ケロロ殿、その説は大変お世話になりました。デスラー相当、パフュームのチケットを手に入れたのでありますが。まことですか。直ちにペコポンへ向かいたいと思います。偵察隊より入電です。白色彗星帝国に、不穏な動きあり、我がケロン星に向けてワープを開始した模様です。ガトランティスには困ったものだ。ガルル小隊に、ズオーダーの進軍を阻止せよと、指示を出しなさい。ガルル小隊。最高司令官からの命令を伝えます。ただいま、白色彗星帝国がケロン星に向けて進軍中。直ちにガトランティスに進軍、ズオーダーの野望を阻止せよ。了解、ガルル小隊は、ガトランティスに向けて出撃します。大帝、ワープ終了、ケロン星までの距離、およそ30万宇宙キロ。ケロン軍め、我がトランティスの大いなる力にひれ伏すがよい。わははははは。大帝、ケロン軍から通信です。大帝ズオーダー殿にお取り次ぎお願いたい。私の名は、ガルル。て、か、ガルル。ズオーダー殿に、申し上げる。ケロン星にこれ以上近づくな。何を言っているのかね、ガルル君。我がガトランティスの英知は、ケロンを超えた。よってケロンは我々にひざまずかねばならぬ。お聞き入れいただけないとは、残念です。これよりガルル正体は、実力をもってこれを。排除する、プラネット、アネスシージャー、発動。プラネット、アネスシージャー。解説しよう。プラネット、アネスシージャーとは、別名、惑星麻酔のことである。惑星全体を一定時間活動停止の状態にしてしまう、オーバーサイエンスのなせる技である。そんなことができるのは、伝説のシャルバートくらいのはずだ。ケロンの科学力が、そこまで進んでいるとは。信じられん。通信傍受、ズオーダー、見っけ。これより、我々ガルル小隊は、ガトランティスに突入する、目標は、大帝ズオーダー。ガルル小隊、作戦、プラネット、アネスシージャー、開始。ズオーダー発見。これでも、くらえ。ミッション。コンプリート。ガルル小隊は、直ちに帰還する。デイニッツ、その顔はどうしたのだ。だ、大帝、お顔に落書きが。どういうことだ、何が起きたのだ。大帝、ケロン星から通信です。ズオーダー大帝、お久しぶりですね。ご健勝で、何よりですな。ケロン軍、最高司令官。本日は、どのようなご用件で、我がケロン星まで来られたのですかな。最高司令官殿、ケロン星と我が、白色彗星帝国は、しばらく疎遠になっておりましたので、両国の友好親善と思い、来た次第です。そうですか、それは良きことですな。ゆっくりと滞在なされるがよい、歓迎しますぞ。休養ができてしまい、せっかくですが、失礼したいと思います。帰還するぞ、ワープだ、ワープを急げ。
恐るべし、ケロン軍。ゲーミッツ、貴様はよくもわしに恥をかかせてくれたな。も、申し訳ございません、大帝。この怒りを、どこにぶつければ、よいのだ。そうだ、ガミラスの青二歳が敗北したというペコポンを、我々が侵略しようではないか。大帝、それは良きお考えにございます。ダベラーよ、ペコポンへ向けて進撃せよ、ワープだ、急げ。とうとう、もうすぐペコポンに到着します。とうとう、もうすぐタフユームに会えますね。我らタフユーム親衛隊は、3人に会える喜びで、隊員、皆目を輝かせています。とうとう、大変です。何か巨大な質量を持つ者が、ワープアウトしました。何事だ、あれは、白色彗星帝国、ガトランティスの蛮族が、なぜここに。大帝、無事ワープアウトしました。ペコポンはもうすぐです。そうか。あれは、ガミラス艦隊。なぜペコポンに青二歳がいるのだ。ガミラスとの通信回路を、開け。デスラー総統、久しぶりだな。貴様はなぜ、ここにおるのだ。これはこれは、蛮族の王、ズオーダー大帝。あなたこそペコポンにどのようなご用ですかな。ふん、口の減らない青二歳が、我らはこれからがトランティスの王になる愛で。ペコポンを滅ぼすつもりだ。ペコポンを、滅ぼすだと、ズオーダー大帝、あなたはペコポンの偉大なる愛の力を、知らない。ペコポンの愛の力、バカなことを、デスラー総統、人は愛に苦しみ、愛により滅びるのだ。ならば我がガトランティスの王になる愛で、ペコポンと共に滅びるがよい。蛮族が、ガミラス艦隊、ペコポンを守るぞ。敵は白色彗星帝国、ガトランティス。こちらハガマ星雲、第58番惑星、宇宙侵攻軍、特殊戦功、工作部隊、隊長ケロロ軍曹、であります。応答せよ、ペコポンを侵略しようとするなら、ケロロ小隊は、それを全力で、排除するものなり。ケロン軍、ケロロ軍曹だと、ケロンの緑色の悪魔が、なぜ、ここに、私は、白色彗星帝国の、大帝、ズオーダー。ケロロ軍曹、勘違いしないでいただきたい。ペコポンが美しい星だと聞いたので、見に来ただけのこと。それにペコポンには我々にはない素晴らしい文化があるとか、聞いたので。そうでありましたか。まあ、いいでしょう。せっかくここまで来たのですから、未知なる文化を、実際に、ご自分で確かめられたらよいでしょう。あなた方をパフュームのライブにご招待します。お気遣い感謝します。ケロロ軍曹。もうすぐ、パフュームのライブが始まる。とうとう、このワクワク感が、たまりませんね。ユカ、アーちゃん、ノッチー。これはなんという素晴らしき文化だ、サーベラーよ。人は愛を問うとび、愛に生きる。そうであろう。ならば我らはパフリウムへの愛に生きよう。その通りですね、大帝。愛に生きることは、素晴らしいことです。とうとう、争うことより平和が良いですな。私ギムレイは、パフリウム親衛隊の参謀として、そう思います。キス君、パフリウムへの愛に生きることは、素晴らしいことだね。ペコポン万歳、パフリウム万歳。臨時ニュースを、申し上げます。先ほど、大ガミラス帝国と、白色彗星帝国との間に、ペコポン不可侵条約が、結ばれました。